今日のあれよかった。このぐらいの焚き火のちっちゃいこのぐらいのさ、五徳がこうついてちょうどこれが置けるぐらいのあれよかったですね。あれ横にちょっとこう置いてさ、こうまあ実用性的にはちょっとあれ、まあこれ沸かすだけですよ火をくべながら燃え上がるのラーメン食ってコーヒー飲めたらそれで終わり。でもそれを究極で言ってしまえばさ、ガスでいいって話になってくるけどさ最終的にりょうちゃんが持ったやつとかこのぐらいにちっちゃくなるやつでガチャガチャってこの面倒くさいことするのがやっぱノブさんが持ってるやつでしょ。この面倒くささが一番いいね。本当はあれマボチャンネル見て面白いけど、マボまあソニーが結構好きで見よね。絶対油をこぼす倒す。絶対なんかこぼす。いやあれってわざとや絶対やらせちゃあれこの前のなんか完全に斜めになったところに置いて、もう今回はやらかさんように